皆さんこんにちは、山本和子です。今日もスナック和歌子配信でやっていきたいと思います。今日のテーマは、アートとかクラシック音楽を世界史と結びつけて鑑賞してみたっていう、テーマでやっていきたいと思います。はい、アートを自分なりの言葉で表現してみたいなと思って、今日はこの企画でお話ししていこうかと思います。まず、ルネサンス期からですね。現代において、画材って、キャンバスと油絵の具のイメージがあるかと思いますが、昔の主流はね、そうではなかったわけですよ。テンペラ画とかフレスコ画とか聞いたことはあると思いますが、ルネサンス期のフィレンツェでは主にフレスコ画が主流だったんですね。で、フレスコ画って何かって言ったら、杭をまず塗って、で、その漆喰が乾かないうちに、水性絵の具ですね。水性絵の具でパーって乾かないうちに描くっていうのがフレスコ画だったんです。ルネッサンスが起こった頃、北方ルネッサンスも起こったんですね。それはフィレンツェよりも北部の地域だったんで、フランドル地方っていうところだったんですけども、そこってやっぱ寒いし、北部だし、湿度が高かったんですね。なので、フレスコ画が流行らなかったんですよ。流行らないっていうか、多分乾かないとか、漆喰がなかなか乾かないとか、そういう問題がおそらくあったんだろうと思うんですが、そういうことで主流にならなくて、そこでフランドル地方で現在主流となる油彩画法っていうものが編み出されたんですね。なので、やっぱりその各地域、各々の地域のその気候であったりとか、環境であったりとか、あとそこから取れる顔料とか、あとは生えている植物とかで、表現されていく音楽とか美術っていうのは変わっていくんですよ。それってなんかすごい面白いなって。そうそうそう。あと建築で言うと、私建築そんなに詳しくないんですが、古代ローマがなんであんなに覇権を取れて、で、もうすごい広い地域まで、影響を及ぼしていけたかって、その理由がですね、いろいろ、影響を及ぼせた理由はもういくつもあるんですが、そのうちの一つに、ローマンコンクリートの存在があるんですよ。で、ローマンコンクリートは何かっていうと、どの地域に行っても作れる、すごい簡単な素材で作れるコンクリートの、作り方なんですが、勢力を広げていった土地でも、同じ建物を作れるように、ローマンコンクリートっていう、作り方、技法ですね、を編み出して、で、どんどん広げていったっていう、話があるので、そういった意味でも、汎用性ですよね。なんかすごい、それも、なんか面白さの一つだなというふうに思います。で、ルネサンス期は、美術だけじゃなくて、音楽の面でもすごい転換期を迎えていて、っていうのも、ルネサンス期の前って、中世だったわけじゃないですか。で、中世って、本当に、どの絵を見ても、同じような神の絵を描かなければいけないとかいう、なんか、謎の決まりが暗黙の了解みたいなのがあったりとか、音楽の面でも、教会で神への参加としての、歌が歌われていたのみだったのが、ルネサンス期になってからは、私たちも、音楽を楽しんでいいんだっていうことに気づいて、それで本当に多様な音楽が生まれていったっていう経緯があるんですね。あと、その時期って、ベネツィアもレバント貿易っていう、東方貿易ね、で、すごい繁栄を極めていて、現在、ベネツィアの地域って世界遺産に登録されてるんですけれども、街並みね。そう、その、ベネツィアの地域で、ベネツィア楽派っていう、音楽隊ですよね、が、すごい、繁栄を極めていて、なので、ベネツィアの地域は、その、
貿易を行うことでいろんな外部からの文化とか音楽とか流入することができたので、すごい華やかな音楽がベネチア楽派で作られて、なんか演奏されたっていうお話が残っています。次に、バロック時代です。はい。バロック時代では、絶対王政が確立されて、宮廷文化が栄えましたね。バロック時代っていうのは、そういうギラギラな、ベルサイユ宮殿みたいな、ああいう感じのギラギラな時代でした。そういう意味で、芸術っていうものが、王の意向として利用されてたっていう部分もあります。ちょうどバロック時代に宗教改革が起こって、で、カトリックとプロテスタントに分かれたわけですが、特にカトリックにおいて、キリスト教の教えを人々に伝えるために、ステンドグラスとか、そういうので、神の教えを、伝えるために芸術が使われたっていう側面もあります。はい。で、バロック時代に、活躍した、画家にカラバンチョっていう画家がいるんですが、私は個人的にカラバンチョがすごく大好きで、カラバンチョって本当にもう光と闇をコントラストをバーンみたいな感じで描くのが得意なんですが、カラバンチョの作品の一つに、聖マタイの証明っていう作品があるんですよ。で、その作品ってどういう絵かというと、もう古代ローマのバスへの酒場にですねキリストとペテロが現れるっていうシーンなんですけど、バスへの酒場で飲んでた人たちが、あの人はもしかしてみたいな感じで、前のめりになっている風景が描かれるんですけれども、奥に一人だけ、俺関係ねえし、みたいな感じでなっている人物が一人だけ描かれていて、で、現代でも、聖マタイの証明っていう絵画の誰がマタイなのかっていうことが議論されていて、まだ答え出てないみたいな、いろんな人のいろんな意見があるんですが、マタイってもともと徴税官であって、で、その後転職するわけですが、私が思うに、その絵画の中のマタイって誰だったかって言ったら、多分、俺関係ねえし、みたいな感じで奥に、静かにしてる人物がマタイだったんじゃないかと私は考えています。だからそういうふうに、絵画ってただ答えじゃないんですよ。問いが必ずあるわけですよ。だから問いに対して、私はこういう考え方を持っているとか、どういうふうに考えていこうかっていうのが、すごいアートの面白さの一つなんじゃないかなっていうふうに考えています。はい。で、バロック時代に有名な画家で、日本でもすごい大人気の画家に、フェルメールがいます。もうフェルメールみんな大好き。私も大好きみたいな感じなんですが、フェルメールってオランダ人なんですね。で、バロック時代のオランダって、もうイケイケどんどんみたいな感じで、海の覇権を取った時代だったんですよ、オランダがね。なので、もう海外からの富やなんやらから、全部、オランダに集まってくるわけで、それで、フェルメールは、ラピスラズリっていう高価な顔料を思う存分自分の作品に使うことができたっていう、もう本当に華やかな時代だったんですね。ヨーロッパ全土でこの時代ってちょうど科学革命が起こった時代だったんですね。なので、一説によると、フェルメールもその科学革命に加担してたんじゃないかっていう仮説もあります。で、なんでかっていうと、フェルメールが天文学者っていう作品と地理学者っていう作品を書いているんですね。なので、やっぱりその転換期にいて、これからすごい時代が始まっていくぞという躍動感のもとに、その絵が描かれたんじゃないかっていう考えもあります。私の考えです。はい。で、バロック期私めっちゃ語りますが、バロック期でもう忘れてならない画家がニコラ・プッサンです。私、本当にニコラ・プッ
さん大好きで、当時、死を暗示する作品ってすごいたくさん書かれていて、で、その死を暗示する作品って、わかりやすくおどろおどろしく書かれてたりとか、グロテスクに書かれてたりとか、暗い作品がすごい多かった中で、ニコラ・プースさんは死を暗示する作品でも、我アルカディアにありっていう作品では、静筆さが徹底されている作品で、全然おどろおどろしくないんですよ。はい、次。ウィーン古典派の時代に移ります。ウィーン古典派の一人にベートーベンがいますね。彼はね、不器用ながらにも情熱的で壮大なところもあり、ちょっとゴッホっぽいところもあるかなっていうふうに私は思っています。ベートーベンの時代ってですね、作曲家っていうのは職人の範疇でしかないっていう認識だったのが、ベートーベンがその範疇を飛び越えて、作曲家っていうのはアーティストなんだ。芸術家なんだっていうところまで昇華したっていうところが、やっぱり彼の功績の一つなんじゃないかなっていうふうに考えています。ベートーベンのね、作品っていうのはもう、壮大で、重力感満載でのイメージが強いと思いますが、交響曲第6番の田園っていう作品はですね、朗やかで爽やかな雰囲気のあるというか、そういう作品なので、なんかベートーベンの作品なんだけど、ちょっと一味違う感じですごい楽しめるかなっていうふうに思います。はい、次、ロマン派の時代に来ました。ロマンってもう作曲家たくさんいるじゃんっていう感じじゃないですか。もうどこもかしこもロマン派じゃんとか思うんですが、私その中でもやっぱり一番好きな作曲家ブラームスですね。はい。ブラームスの勝手なイメージは、朴訥としていて、それでいてすごく優しい人みたいな、そんなイメージなんです、勝手に。ブラームスって、すごいね、低音を奏でるのがすごい得意な作曲家なのかなっていう風に私は感じていて、チェロソナタがね、素晴らしいんですよ。一回聴いてみてください。最後に印象派来ました。印象派の時代って、パリ万博がフランスで行われるっていうことで、大規模な都市開発が当時行われたんですね。なので、都市開発行われましたってなったら、太陽光がもう地面まで、届くような、もうなんか周りが、色鮮やかに変わっていくんですよ。街並み全体がね。で、それが、印象派の鮮やかな色彩に影響していったんじゃないかっていう説もあります。で、印象派の時代で私個人的に好きな作曲家がドビュッシーでございます。ドビュッシーね、めっちゃモテてたらしいんですよ、当時。でも、あまたの女性からモテることと、本当に一人の女性を愛して大切にすることってまた別じゃないですか。ずるい男だなとかたまに思ったりしますね。ドビュッシーの作品で私が特に個人的に好きな作品が交響詩海です。交響詩海のね、スコアブック、楽譜の表紙が葛飾北斎の波の絵画が使われていたっていう話もあります。なんかね、ドビュッシー結構ね、当時ジャポニズムがすごい流行ってたっていうのもあって、なんか日本好きだったらしいですね。なんかありがたいですよね。はい、そういうことで、交響詩海はですね、こう波のうねりをすごい音で表現してるんですよ。なんかそれがね、なんか聞いてて、なんか海だな、みたいな感じがして、私はすごい好きですね。はい、なんか、音楽っていろんなもの、もう世の中森羅万象のものを表現することができるんだろうなって改めてすごい思いましたね。今日はすごいさ、早口でアートについて、アートと音楽について語りました。次回はね、
世界遺産と世界史っていうところをテーマに、話していきたいなと思います。今日はここまでです。ありがとうございました。